渋い声に凄みのある演技。これね、そうです、カビさんがなんかどっかにグリーンを入れてるからね、はい、この辺にグリーンが入って、じゃあグリーンにしよう。一応あの漫才コンビのように合わせてみました。首元にはトレードマークのネジネジ。役者なんかどうだっていいんだよ、うんうん、いればいいんだから、うん、映画やドラマ、バラエティなど幅広く活躍した俳優の中尾彬さん、先週木曜日、心不全のため亡くなっていたことが分かりました。81歳でした。あるいはこっちが先行っちゃったらどうしようかってことも考えます。芸能界随一の愛妻家、その素顔は、はい、最初私本当に怖いかと思ったって一言言ったんですよ。そしたらあれは役柄ですって言ってました。過去の映像や取材から見えてきたのは、こわもてのイメージとは違う人間味あふれる人柄でした。存在感のある重厚な演技で映画やドラマなどで活躍した中尾さん、1961年武蔵野美術大学の油絵科に入学、同じ年に日活第5期ニューフェイスに合格して俳優の道に。1964年に映画デビューすると、その後も数々の映画に出演。今月発売の雑誌では司令官役として出演したゴジラの特集記事にも登場しています。常に俳優として第一線で活躍し続けてきた中尾さん、その輝き続けられる秘訣を聞かれると意外な答えが。次の仕事を待ってるからかな、それだから続けられてるの、うん、だから代表作ってのはない。映画やドラマだけではなく、バラエティ番組でも歯に衣着せぬトークで親しまれた中尾さん、プライベートでの素顔は。昨日めざまし8が取材したのは、沖縄県那覇市にある沖縄料理店。2009年から夫婦で毎年のように訪れていたといいます。いただいたのがこのネジネジ T シャツ。ここにサインが入ってます。もったいなくて一回も着てないです。中尾さんのトレードマーク、ネジネジが描かれた T シャツが。そして今も主の帰りを待つかのように飲みかけのボトルが残されていました。これは当時ボトルで10年もの飲んでいたものですね。アキラって書いてますね。これもこれもね。それはボトルキープ的なことなんですか。そうです、キープボトルです。じゃあ今もお酒は入ってるんですか。入ってますね、入ってます。これ琉球ガラスも、これもそうですね。アキラって書いてますね。泡盛のボトルにアキラの文字。来店するたびにとっくりやグラスなどお土産を持ってきてくれたといいます。お店の中では周りカウンターの向こう側とか、ここのお客さんとか全然知らない人ですよ。普通に話してました。それもどうしようもないような、たわいもないような話ですね。それもいちいちね、耳を傾けてくれるんですよ。夫婦でお気に入りだったラフテーを毎回頼み、周囲に座っている初めて会う人とも気さくに話をしていたといいます。そんな中尾さんの振る舞いを見て、思わずあることを聞いたおかみさん。最初私本当に怖いかと思ったって一言言ったんですよ。そしたらあれは役柄ですって言ってました。そんな中尾さんを語る上で忘れてはならないのが。
1978年、映画の共演がきっかけで結婚した13歳年下の池波志乃さんとのおしどり夫婦ぶりです。当時の映像には照れくさそうに手をつなぐ中尾さんの初々しい姿がありました。別に大したナイスな夫婦じゃないですけどね。何十年ぶりだ。やだよ。これでいいかな。イエーイ。はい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 。あーグー。夫婦喧嘩とかもたまにあるんじゃないですか、ね、うちは全くないです。あ、ないですか。はい、怒られて終わりですね。2009年には理想の家庭像についてこんな話を。うん、あのよく結婚なさる方がよく笑顔の絶えない家庭を作りたいなんて言ってる。そんなバカのうちがあるわけだけど、やっぱり悲しんだり怒ったりいろんなことがあって1年が過ぎていて、もう30年本当にのほほんと、うん、男は偉いと決めてますからね。それでうちのかみさんは結婚した時、私はでもだってしかしって絶対言いませんって。でもね、喧嘩したら絶対男は悪いに決まってんのよ、うん。いやか、神さんの目の前で言うのも照れくさいけど、だからいろんなことでありがとうっていうことは言いたいんですけど、もっと重いなんかいい言葉なんか、うん、なんかないかなと考えてるんですけど、結局はありがとうになっちゃうでしょうね、うん。もう2年経つとすでにちょっと忘れかけてるので。誰が忘れちゃいませんよ、うん。芸能界随一と言われた仲睦まじい夫婦。初キスっていうのは覚えてらっしゃいますか。いや、だからさっき言ったように、覚えてない。手握るのは方が。中尾さんは覚えてらっしゃらない。いや、でも覚えてる。いや、だから、飲み屋の帰りですよ。あ、そうなの。ちょっと寒めの方がいいですね。暑苦しい時嫌じゃないですか、なんか、ね。はい、ちょうど。お前何の話をしてるの。やがてそんな二人の生活にも変化が訪れます。中尾さんは2007年。急性肺炎で緊急入院。生存率 20% という危機から回復しました。これを機に夫婦が取り組んだのが終活です。そもそも終活を始めたきっかけというのは何だったんですか。いや、終活なんて言葉知らなかったからね、はい、うん。ある番組でいろいろ話してるうちに、え、それはいろんなことを整理することを終活って言うんですけどって言われて、はい、ああ、そうなんだと思って、2018年には終活夫婦と題した本を出版。断捨離とは全然違うので。ああ、違うんですか。旦那のとかの趣味のもの、はい、こういうのは一番取っといた方がいいです、最後まで。うん、自分が悲しくなるものは捨てない方がいい。でも俺捨てられたよ、これ200本ぐらい。あ、で、悲しくなんないですよ。二人の記念の思い出がそうやって。いや、記念なんてのはこことここであればいい。あればいい、うん、なるほどね。ばっかしこうやって。死後に備えて行ったのが、あのネジネジを含めた身辺整理です。いろんなもんがうちありすぎるなと思ってね、なんか書き出してみたんです。いつか分かんないんだけど、残しちゃったものが邪魔になったりするんじゃないかとか、そういうことを考えたらね、よし、やるのは今だと思って。処分は服や日用品だけでなく、千葉県のアトリエや沖縄に所有していた別荘にも及びました。仕事が忙しくなってるといけないし、行ったとしても掃除ばっかしだし、そういうことを考えると、ああ無駄なことしてるかなと思い出してね。だ、自分の今住んでるところは東京一つなんですけど、夫婦二人で一つにあればいいだろうと。さらに今年3月にはこんな活動も。中尾様の方からお電話で連絡がありまして、就活をしている中で、自分が30年40年かけて集めた作品を、このままにするのはもったいないということで、木更津の皆さんに見てもらいたいということで寄付の話がございました。
長年集めていた絵画作品など合わせて38点を出身地である木更津市に寄贈したのです。大学では油絵を専攻し、自身のアトリエも持っていた中尾さん、自ら筆を振るった水の都ベネチアを色鮮やかに描いたものや、ドイツの城を繊細に描いた作品なども含まれていました。作品の右下には中尾さんの下の名前であるアキラの文字も。そんな中尾さんと出身高校が同じだという木更津市の渡辺市長は、木更津に戻ってくるとその匂いが懐かしくてっていうお話をいただいてました。まあ、風も強かったりそういう匂いがある、まあ、木更津こうみんなでしっかりつないでってくれよっていうこともこう言っていただいたんで、まあ、それが思い出ですかね。中尾さんは最後まで地元への愛を語っていたといいます。死んでいくときに他に何も必要なもの何もないじゃないですか。神さんがそばにいてくれればいいよことで、ありがとうございましたって言うしかない。そばにいてくれたらいいと願っていた中尾さんは、志乃さんと過ごしていた先週木曜日の夜中、とても穏やかに眠るように亡くなったということです。就活以来の中尾の遺言でこのような形を取りました。今年に入って足腰が悪く体力も落ちて、医師の訪問を受けながら本人の意思により自宅でゆっくり休んでおりました。時には取材や足腰をかばっての仕事もやらせていただき、本人は元気で12月の旅行に向けて頑張ってリハビリをしていたくらいでしたが、15日に容態が急変し、16日の夜中に自宅で私と2人の時に、とても穏やかに本当に眠るように息を引き取りました。あまりに急で変わらない顔で言ってしまったので、まだ死のうと呼ばれそうな気がします。叶いますならば中尾明らしいねと笑って送ってあげてくだされば幸いです。長い間本当にありがとうございました。